何すごい。かけるのこれ。かける。でもなんか1本は多すぎるから半分ぐらいにした。あ、そう。どこ見てんの？どっちどうやって使うどうやって使えばいいのこれこっちこっち何どっちどっちこっちかな。間違ってるかも。こうか。幼児だからやっぱ尖ってる方が下かな。こてつめっちゃ眉毛できちゃった。なんかどうやって食うの？切れてんだよ。なんか中で3つぐらいになってた気がする。食べ方下手くそだな。あ、美味しいけどこれ綺麗に食うの無理、ね、でもさすがに下手だと思う、多分。おい黒蜜。ごくん。生粒飲んでる。美味しいよね。きな粉がなんかもったいないぐらい余るけど。切ない顔してる。しちゃった。おっちゃん。バニラアイス合うよね絶対。うまいね。痛い。いっちゃった。ちょっとね。